約900頭の牛の殺処分延期に。スペインで青下病の疑い。カルタヘナ、スペイン、2021年3月3日からトルコ向けに輸出された約900頭の牛が、青下病に感染したとして殺処分される予定だったが、選手らの異議申し立てで3月4日まで延期されることになった。合計895頭の牛は昨年12月18日、スペイン南部ムルシア州の港湾都市カルタヘナからトルコ向けに輸出された。しかし、牛が輸送中にウイルス性の青下病に感染した疑いがあるとして、積み下ろし許可が下りなかった。貨物船は2ヶ月後の2月25日、出港した港のカルタヘナに戻ったところで、再輸出は困難と判断したスペイン検疫当局と農務省が、全頭殺処分やむなしとの結論に至った。これに対して、貨物船カリム、アッラー選手らは、青下病は治療が可能で、牛は叱るべき場所で治療を受けるべきであるとして異議を申し立て、代理人を通じて、殺処分を命じた正式書類の提出をスペイン検疫当局に請求するに至り、処分は延期された。AP 通信記事より引用。青下病とは、牛、羊、鹿、バッファロー、カモシカなどの反数動物に感染するウイルス性の病気。病原はレオウイルスかオルビウイルス属ブルータングウイルスで、24の血清型が確認されている。ヌカ科などの吸血昆虫によって感染し、接触感染することはないとされる。人への感染例は報告されていない。家畜のウイルス性病原菌の話題です。家畜も免疫力を持たせ健康に飼育する必要があります。起源酵素は、家畜の飲料水に少し混ぜて飲用させることで排泄物の匂いを抑えつつ、免疫力を高める効果がある酵素水です。科学的に作られたワクチンなどと違い、自然の力で作られた起源酵素は家畜やペットに、安全で健康的な効果があると評判の EMBC 複合発酵酵素水です。詳しくは他の動画でご紹介しております。開発者の高島博士は、免疫力向上の観点から酪農業の発展に研究しています。当社が自信を持って販売する起源酵素は、低下している免疫力を回復し酵素と微生物の力で抗体を活性化させ働ける体内環境を作る目的のバイオ酵素入り発酵清涼飲料です。酵素は、体の健康的な状態を保ち、病原菌やウイルスと戦う抗体の活性化を促しています。酵素の働きによって健康が保たれていると言っても過言ではありません。起源酵素は、11種類の天然素材と霊峰富士の地下から湧き出たきめ細やかな湧き水で作られており、体に害をなす材料や添加物は一切使用しておりません。最後に、皆様にとってもお得なキャンペーンをお伝えできることになりました。昨年末より、全国販売を開始した記念として全商品 30% オフのスペシャルプライスにて、現在販売しております。よろしかったらこのお得な期間に、起源酵素をお試しください。よろしくお願いいたします。お問い合わせは、エコロジーサービス電話 092-407-3604 までよろしくお願いいたします。チャンネル概要欄にリンク貼り付けておりますので、ご興味のある方は、ホームページも覗いてみてくださいね。この動画にご興味があれば、チャンネル登録と高評価をつけていただけると、励みになりますのでよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。カットで